1992年週刊ヤングジャンプにてイチローのエース連載、1994年週刊ヤングジャンプにてフォルテシモ連載、1995年から1997年週刊ヤングジャンプにて君だけを見つめてる連載、1997年から1998年週刊ヤングジャンプにて天国に一番近いフィールド連載、これは作画担当になります。2000年週刊ヤングジャンプにてジグザグ連載、2002年漫画オールマンにてセカンドハウス連載、これは作画担当になります。2002年漫画タイムにて週末の恋人連載、2003年から2007年パニックセブンゴールドにてパチスロバカップル連載、2004年から2005年スーパージャンプにてビッグニュースです連載、2007年から2008年パニックセブンゴールドにて東京チェリー連載、2010年パニックセブンゴールドにて池袋第70ヒーロー連載、2013年パニックセブンゴールドにて君とフェロモン連載、2013年パニックセブンゴールドにて M スロ連載、短編集マイガール。以上は七瀬あゆみ先生の主な作品になります。